随分減っちゃいました。はい、こっちが向かって左側ですねのタイヤがこんな感じで随分減ってしまいました。で、反対側は、こんな感じになってます。随分山はあります。後ろのタイヤは、こんな感じで、減ってますけども、まだもうちょい使えるかなって感じです。はい、先日つけた、ニプロのドライブハローです。それで今日は、タイヤショップに、前輪のタイヤを入荷したということで、今から入れ替えに、向かいたいと思います。空っぽがない。4階までからすごいですね。フライヤーかなんかでもう失敗してくれた方がいいんだ。あ、そうなんですか。ちゃんとやっちゃうとよろしくない。そうですか。エア抜いてあります。乗せて。
交換をしてきました。はい、こんな感じです。新品タイヤははい、こんな感じで、トレルボルムっていうんですかね。はい、そういうメーカーのタイヤです。はい、これで、バリヤマになりました。はい、こっちはちょっとヘリがあれなんでちょい減ってますけど、まあいい感じになりました。はい、ご視聴いただきましてありがとうございました。